上の森林がやばい。世界の森林面積は、毎年フランスの面積相当の広さが失われている。熱帯雨林の消失により、多くの動植物が絶滅の危機に瀕している。さらに、森林の伐採による二酸化炭素の排出が地球温暖化を加速させている。森林は私たちの生活に欠かせない存在であり、その保護が急務である。皆が意識を持ち、森林破壊を防ぐ取り組みが必要だ。地球上の森林が失われ続けると、私たちの未来も危うくなることを忘れてはいけない。この動画が良かったらチャンネル登録といいねをよろしくお願いします。